し、君に任せた。皆さん、気をつけてください。や、なぜ私が戦わなければ。それ、私のとっておきです。なかなかの強敵で。皆さん、気をつけてください。私が戦わなければ。私も手伝う。あたくしの番ですわね。えい、お姉様、見てくれました。よかった、さっきカットしますね。これしき、さあ、なかなかだったよ。お手合わせ、よろしくお願いします。どうして私が。えい、行きます。えい、えい、もう終わりです。今ならお姉様にあんなこと、こんなことを。邪魔よ、とどめですわ。誰にしようか。そこ、そこ、へい、やっ、トリコロール飛ばされなくてよかった。覚悟、やあ、私にもできます。スカッとしますね。なかなかやるじゃないか。さあ、やあ、さあ、ノアルのようにはいかないけど、ね、あたくしの番ですわね。どきなさい、邪魔よ。行くわよ。ただの教祖と思わないことね。どうして私が。それ、私のとっておきです。なかなかの嬉しいな。厳しい戦いになりそう。どうして私が。それ、あたくしの番ですわね。僕の番だ。飛ばされなくてよかった。私、ルーンの教祖として。と、プラネトゥーヌの教祖として負けるわけにはいきません。そい、今ならお姉様にあんなことや、こんなことを。お姉様、僕の番だ。見て、私の番ですね。カットしますね。僕の番だ。私の番。私とお姉様の愛の道は。思うなら、そうなんだろ。お前の中ではな。まさか、こっちの世界にも全く同じなの、同じようなネット掲示板があるとは意外だったな。だが、相変わらずこのネット掲示板はいい暇つぶしになる。特に、この不女神というやつはいつもこの板にいるのに煽り体勢がなさすぎて、ついからかってしまうな。さて、次は腹筋スレでも立ててみるか。きー、もう悔しいですわ。なんなんですの、あいつ。いつもいつも私にばっかり。
緑の女神ではないか。そんなに取り乱して何があったのか。あら、メイジスちゃん。そうね、ちょっと聞いてくださる？ああ、別に構わん。実は私、とあるネット掲示板によく遊びに行くのですけど、最近やたらと私に絡んで煽ってくる魔術のサイエンティストという新参者がいまして、つい先ほども私の書いたコメントに対して、お前が思うならそうなんだろ、お前の中ではな、っていうコメントでバカにしてきましたの。突然どうしたんですの？いや、なんでもない。それは大変だったな。そうですわ。メイジスちゃん、私と一緒にあの新参者に仕返しをしません？え？どうかしましたの？いや、私、ネット掲示板とかよくわからないから。あら？私の聞き間違いかしら。先ほど私がここに来た時、腹筋スレがどうこう言っていたような気がしたんですけど。聞き間違いじゃないか？そうかしら。ねえ、本当にネット掲示板をやっていませんの？ええ。そうですか。なら、しつこく聞いてしまい申し訳ぬるこが、にやりですわ。しまった。まずいわ。あの独り言を聞かれていたということは、きっとその前のも。私も同じですから、隠さなくてもよろしいのですよ。これからは同じ掲示板の住人同士仲良くしていきましょう。え？あ、そうだな。もしかして聞かれてないのか。ん？何か言いました？いや、なんでもない。でしたら早速あの新参者への仕返しを一緒に考えましょう。だが、まさか婦女神が緑の女神だったとは。
ブロッコリーさんが行こうとしていたゲーマーズってどんなお店なんですか？ゲーマーズはアニメやゲームのキャラクターグッズの店に。聞き捨てなりませんわ。あ、ベールさん、一体どこから？心臓に悪い犬。私が突然現れたことはこの際些細な問題ですわ。些細な問題なのかな。全然些細じゃないの。それでそのお店のことなんですが、ゲームも扱っていたりするのかしら。売ってるに、店舗特典もあるに、ゲームの他にも漫画や小説も売ってるに、こっちにも店舗特典がついてるに。PC ゲームは？ PC ゲームはありますの？それも大人向けのものですわ。もちろん売ってるに。どうしたんに？最高ですわ。どうしてこんな素敵なお店を今まで知らなかったのかしら。こっちの世界にないからに。これから私早速ゲーマーズというお店に行ってきますわ。人の話を聞くに。それでは私はここで失礼しますわ。行ったに。行っちゃいましたね。どうして女神様は人の話を聞かないやつが多いにゅ。さあ私に聞かれても。けどゲーマーズってお店私も行ってみたいかも。いっそのことブロッコリーさんがゲーム業界で始めてみたらどうです？それもありにゅ。こっちの世界にいるのが長いようなら考えてみるにゅ。二人とも
おお、右を見ても左を見ても余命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 ばっかりなのだ。レッドさんは相変わらずみたいですね。ネプギアだ。ネプギアもこっちの世界に来てたんだね。はい、お姉ちゃんを追いかけて来ちゃいました。そのおかげで元の世界に帰るチャンスをなくしちゃったんだけどね。だからごめんって言ってるのに。あら、そちらの可愛い方はどなたですの？見たことのない顔だけど、もしかしてあなたたちの知り合いかしら。あ、ベールさんにブランさん。この子はレッドさんといって私たちの世界から来た子なんです。おお、この人がこっちの世界のベールだね。ええ、リーンボックスを守護する女神グリーンハートことベールですわ。以後お見知りおきを、レッドさん。ブランよ、ルビーの女神をしているわ。私、レッドちゃん、よろしくなのだ。それにしても小さいながらもなかなかのサイズですわね。もうこんな小さい子ですらこの大きさ。まさかネプテューヌの世界ではこれがデフォルトなんですの？いや、ありえないから。むしろそんなの認めないわ。ブランさんのためにフォローを入れるとレッドさんがちょっと特別なだけですよ。そう、フォローありがとう、ネプギア。それと後で二人でお、は、な、し、しましょうか。え？ブチュー、ネプギアったらブランの地雷を踏んじゃったか。決めた。ベイルもブランも私の嫁に決定なのだ。まあ、嫁だなんてなかなか可愛らしいことを言う子なんですのね。いいですわよ、私があなたの嫁になって差し上げますわ。私も構わないわ。女の子とはいえそう呼ばれて悪い気はしないわ。はーい、こっちの世界でも嫁ゲット。そしてあわよくばあのサイズの秘密を探ってみせるわ。はっ、やっ、やっ、誰かと思ったら君か。朝早くから剣の鍛錬なんて真面目だね。早朝練習は日課にしてるんです。もっと強くなるにはこうした日々の積み重ねが大切ですから。そういうファルコムさんは？実は私もなんだ。少しでも怠けるとそれは素直に剣に現れるからね。そうだ、よかったら軽く手合わせでもしてみないかい？あ、私がファルコムさんとですか？うん、こっちの私がどんな剣を使うか気になってたんだ。私でよければぜひお願いします。真剣でいいんだね？はい、その方が実戦に近い緊張感を持って挑めますから。うん、じゃあ始めるよ。よろしくお願いします。すごい、対峙しているだけなのにすごい気迫が伝わってくる。それにあの構え、全然隙がない。これが別次元の私なんだ。って、おじけついてちゃダメ。まずはどう攻める？フェイントで相手の動きを誘導？けど相手はファルコムさん。フェイントに乗ってくれるとは限らない。それどころかカウンターで確実に返してくるはず。なら攻めずにこっちがカウンターを狙えば。そっちが来ないならこっちから攻めさせてもらうよ。この剣の動きはフェイント？なら誘いには乗らず。って、フェイント
ダメ、早すぎて間に合わない。マルコムさんの剣先が私の喉元に。まずは私が一本ってとこかな。悔しいです。剣の軌道はしっかり終えていたのに。もう一回、もう一回お願いします。いいよ、さあかかっておいで。今度は私から。やー、甘い。剣が素直すぎて簡単に読める。だったらこれで。まだまだだね。君の実力はそんなものかい。私の本気はこれからです。今のは正直ちょっと危なかったかな。悔しい、もうちょっとで一本取れそうだったのに。残念だったね。けどその悔しさがあれば君はこれからもまだまだ強くなれる、きっとね。じゃあもう一回、もう一回お願いします。お？その目は勝つまで諦めないつもりだね。いいよ、君が諦めるまで何回でも付き合ってあげようじゃないか。この日からプラネテューヌの朝には必ず二人の剣の音が響き渡るようになりました。って私の出番これだけですか。グリグリグシグシグリグリグシグシ。リーコ何してんの、お絵かき。わあ、ダメ、見ちゃダメ。なんでさ、そんなケチケチしなくても。ダメなの、ネプテヌは見ちゃダメ。もう、見ちゃダメって言われると余計に見たくなる。邪魔したらダメですよ、朝から一生懸命描いてるみたいですから。そうなの、リーゴがそんな熱心に絵を描くなんて、これはますます持って見てみたい。ダメったらダメ。ピーセちゃん、私は見てもいい？プルルともダメ。それじゃあ私はネプギアはもっとダメ。もっとって、だから皆さん邪魔したらダメですってば。ピーセってば私たちにも見せてくれないのよ。ピーちゃん意地悪です。意地悪してるわけではありませんよ。もう少し待ってあげてくださいね。その口ぶりだとイースンさんは何を書いてるか知ってるんですか。はい、さっきちらっと見えてしまいまして。イースンだけずるい、私も見たい。私も私もですから、もう少し待てばピーセさんの方から。グリグリグシグシ、できた、できた、できたの。もう見てもいい？いいよ。はい。おお、これは。ん？何かな？これは。これ、ネプテヌ、わかんない。ネプテューヌさん、私たちですよ、私たちの絵です。私たち？おお、言われてみれば確かに、この真ん中の紫っぽいの私だよね。ネプテヌ、私も、ギアちゃんも、アイエフちゃんも、コンパちゃんも、ちっちゃいけどイースンもいる。よかった、私だけ描いてないとかそんなオチじゃなくて。ふん、私を描くならもっとかっこよく描きなさいよね。そんなこと言ったらダメです。ピーちゃんありがとうです、とっても嬉しいです。すっごい上手だよピーセちゃん、頑張ったね。うん、
味があっていい絵だと思うよ。えらいえらい。これネプテヌが持ってて。私がいいの？うん、ネプテヌにあげる。そっか、ありがとう。大事にするね。
証しながら作っている段階だし、それに装置に必要なパーツだってないし。あ、もしかしてさっきのため息の原因ってそのパーツが原因？うん、持ち合わせのパーツやショップで売ってるパーツじゃどうしても代用できなくて、せめて素材があればパーツが作れるんだけど。ちなみにどんな素材ならパーツに使えるの？もし手に入れたら持ってきてあげるよ。本当？じゃあこのメモにある素材をお願い。オッケー、手に入れたらすぐに持ってくるよ。ネプギア、ネプギア、ネプギアが作ってる装置のパーツに必要な素材手に入れてきたよ。じゃあじゃーん。あ、ありがとうございます。これならパーツが作れそう。よし、止めてた作業を早速再開しなきゃ。それじゃお姉ちゃん、ブルルートさん、私はこれで。ギアちゃん、喜んでくれてよかったね。純粋に機械いじりが好きってのもあるけど、やっぱりユニちゃんたちとお話できないのは寂しかったんだね。そうだったんだ。私気づかなかったよ。もしかしてネプちゃんも元の世界のお友達とお話できなくて寂しい？寂しいか寂しくないかで言えばやっぱり寂しいかな。でもブルルンやこっちの世界のノアールたちが一緒にいてくれるおかげで、そんなことあまり気にならないくらい楽しいよ。よかったけど、面と向かって言われるとちょっと恥ずかしいかも。よし、これで装置は完成かな。お、どうやら完成したみたいだね。ところで、その装置ってどうやって使うの？これは次元チューナーって言って、その名の通り N ギアに装着することで次元を超えて通信することができるんだ。何それ、すごい！ギアちゃんすごい、大発明だね。ところでこの装置ってどこに繋がるの？やっぱイーサン？ユニちゃんの端末だよ。前ちょっといじらせてもらった時にいろいろ機能を拡張してあげたんだ。その時に入れてあげたアプリにこの装置を経由して私の N ギアから連絡するの。
ここだね。これは困ったね。どうして私が。いや、私やりました。次は誰。なかなかお。どうしてお姉さまへの奇襲は失敗して。どうしては久ネプチューヌさんものすごくへそを曲げちゃうんですから。あ、何か変な音が聞こえたです。そうですか。私は何も。はぁ、リストワール、私眠くなってきた。私もです。そうですね。それではみんなでお昼寝にしましょうか。いい、眠くないよ。もっと遊ぶ。わがままを言ってはダメですよ。子供はちゃんとお昼寝しないと。やだ、遊ぶ。あとお腹空いた。そんな固いこと言わないの。ほら、プリン買ってきてあげたわよ。わっ、ボスだ。かっこいい。あと、プリンくれるからいいロボット。ふう、よかった。ちゃんと私のこと忘れててくれたわね。聞いたらちょっと不安だったけど、これなら今回もうまくいきそう。はいはい、どうぞ召し上がれ。念のためお土産を用意しておいてよかったわ。薬物への抵抗は強くなると。わっ、1、2、4個もある。全部食べていいの？3個だけどね。いいわよ、全部ゆっくり食べてちょうだい。わっ、その間こっちは準備を済ませちゃうから。冒険こそ人生の醍醐味だよね。変なことが起こる教会ね。で、今度は何よ。
また七賢人がちょっかいでも出してきた？いや、そこまで大事ではないんですけども、今回は方向性が違うと言いますか、容量を得ませんわね。私自身の口からお話しさせていただけませんか？どうも、その、はじめまして。わー、かっこいい男の人だ。本当だ、これはなかなかのイケメン。シルエットでしかお見せできないのが残念だよ。そうですか、ありがとうございます。何言ってるのよ。かっこいいってこいつは男でしょ。あなたこそ何を言ってるの。あの皆さん、とりあえず話を聞かないと。すみません、気を使っていただいて。実は今日は大変ずうずうしいお願いがありまして。パパ、いつまで喋ってるの？早く遊んで。もう少し待ってくれ。今そのことを説明しようとしてたからね。やだ、つまんない。こら、ピーコ、大人の話を邪魔するんじゃないのね。だよ。そうだよ、いくらパパだからって。パパ、お父さんのこと。そうだよ、ピーのパパ。そういうことでして。つまりこの人はピーシェを引き取りに来た、そういうこと？そうだよ、お迎えなの。そんな、やだ、そんなのやだよ。あたしもやだ。すみません、本当にすみません。ピーシェいなくなっちゃうの？そんなの嫌です。泣かないで、まだそうと決まったわけじゃ。もう少し詳しい事情をお伺いしたいですわね。そうね、そもそもなぜ子供を捨てたのか。月並みな話ですが、経済的なことが理由です。当時は私も母親の方も職を失っておりまして、そんな時にこの教会が託児所を始めると聞いて、いっそ子供はここに預けて他の国でやり直そうかと。そういえば確かピーシェさんは玄関前にいつの間にか置かれていたんでしたね。ひどい、それ預けるって言わないですよ。重ね重ねすみません。でも女神様のいる教会ならこの子も幸せに過ごせるだろうと。その後おかげさまで私も職を見つけて生活も安定したのですが、そうなると子供のことを思い出してしまって。そんで今さら？ずうずうしい、本当にずうずうしいよ。分かっています、それは本当に分かっているんです。でも分かってるの？私があなたの立場なら恥ずかしくてとても出てこられないけど。パパいじめちゃダメ。おい、ちょっとやめて。私も思うところはありますけど、でもピーシェさん自身が望んでいられるようですし。この方が本当に父親だという証拠はありますの？七賢人の手のものだという可能性もあるんじゃない？本当のパパなの？パパなの？ありがとう、こんな私をパパと呼んでくれて。血縁関係まではわかりませんが、身元紹介はさせていただきました。以前プラネテューヌにお住まいになってたことは間違いありません。ピーシェちゃん、本当にこの人、お父さんなの？本当だってば！プルルとしつこい！
私も母親の方も多忙ですし、今日逃せば次はいつ来れるか。ああ、もちろん娘と皆さんがよろしければですが。行く！パパと一緒に行く！もう、何さ何さ！ピーコは私たちよりこんなおっさんのがいいって言うの？おっさんじゃない、パパ！ネプチューヌ、やめなさいよ。おっさんで十分だよ！こんな頼りなくて情けなくて子供捨ててっちゃうようなおっさんなんか！あの悪口言っちゃダメ。そんなこと言うネプテヌ嫌い。私だってピーコなんて嫌いだよ。ピーだ！もうやめなさい。大人でありませんわよ。バカ、ネプテヌのバカ！そうだよお姉ちゃん、お別れの前に喧嘩なんて。なんで私に言うの？悪いのはピーコの方でしょ？違う！ネプテヌが悪い！ピーシェ、結婚しちゃダメ！嫌です！収拾がつきそうにないわね。落ち着いてないで止めてください。すみません、私のせいでこんなことに。そうだ、ピーセーちゃん、これ持ってって。ピーセーちゃんのぬいぐるみ。いらない、こんなのいらない。ダメだよ、そんな乱暴に扱ったら。ここでプルルートが変身するなんて、完全に油断してたわ。だって全然お話聞いてくれなかったから。まったく、取り押さえる方の身にもなってほしいですわ。大丈夫ですよ、もう怖いプルルートさんはいませんからね。アイちゃん、しっかりするです。言っちゃいましたね、ピーシェちゃん。ほんだ、どこだって好きに行っちゃえばいいんだよ、ピーコなんて。もう、まだそんなことをおっしゃってるんですの？あんまりひねくれてるようなら、もう一回プルルートが変身して強制してあげれば。やめてください、これ以上アイエフさんのトラウマをえぐらないであげてください。寂しいんだよね、ピーセちゃんと一番仲良しだったのネプちゃんだもんね。寂しくなんかないし、仲良くなんかもないってば。やれやれね。大変な目にあったね。もっとスマートに済ませるつもりだったんだけど。ネプテヌのバカ、ネプテヌなんか嫌い。ああ、泣かないで。でも、女神たちに悪感情を持ってくれたのはご都合かもしれないわ。恥ずかしかったわ。人前に素肌を晒したのなんて何年ぶりだったかしら。おまけにあんな三文芝居までさせられて。この見返りはこの子からたっぷりもらわないとね。え？え？
なたに任せるわ。僕に協力しよう。それ、やっ、やっ、やっ、はい。やっ、やっ、それ。皆さん、今がチャンスです。いや、私たち、こちらが有利です。はあ、どうして私、私たち、また強くなっちゃうね。油断しましたね。と、私も頑張りました。はい、はい、それ、はい、はい、なかなかやるじゃないか。これは困ったね。私の番ですね。久々。
それ、はい。それ、はい。皆さん、今がチャンスです。かかりますよ。私と高めるために手伝ってあげてるのよね。そうね、これは怒っていいレベルだと思うわ。ごめんなさい。もうお姉ちゃんもプルルートさんもいい加減シャキッとして。そう言われてもさ、なんかこう日々の生活に張り合いがないっていうかさ。教会の中静かになっちゃったね。前はもっと賑やかだったのに。お二人ともそんなゴロゴロしていたら子供の教育に悪いですから。いいいいコンパ、あれがダメな大人の見本よ。はいです、ネプネプとプルちゃんはダメな大人です。しっかり反面教師として学んでらっしゃるようですけれど、はあ、落ち込んでるのがネプギアちゃんだったら私が慰めて差し上げましたのに。私は大丈夫ですから。それよりお姉ちゃんたちをお願いします。それじゃあ私はプルルートを、残り物は任せるわ。なんでよ、あなたが残り物の方を慰めればいいでしょ。おや、お客さんでしょうか。はい、どうぞ。あの、お邪魔するわ。え、アプネスさん。うわ、まためんどくさいのが来たわね。幼女が普通に入ってきた。いつものガラッっていうのやんないの。いつもいつもやるわけじゃないわよ。あと幼女って言うな。今日はその何のよ。気軽に訪ねてこれる間柄ではないはずだけど。気軽にじゃないわよ。すっごく悩んだけど他に頼るあてもないし、だから誘拐された子供を助けるのに力を貸して。え、誘拐された子供って。ふざけたことをおっしゃいますわね。その子供たちを誘拐したのはあなた方七賢人でしょ。七賢人は抜けてきたわ。私は何も知らなかったの。知ってたら命がけでやめさせてたわよ。それを信じろというの。いかにも嘘くさいのは自分でも分かってるし、本当はあんたたちに頼むのだって嫌だけど、でも今こうしてる間にも子供たちがどんな目に遭ってるか分かんないのよ。だからお願い。ブランちゃん、アブネスちゃん、嘘はついてないと思うよ。私もそう思います。これだけ真剣に頼んでるんですし。
お人よしね、あなたたちは。それで、一体私たちに何をさせようっていうの？七賢人が誘拐した子供を集めてる場所は、なんとか突き止めたの。でも、私は普通の人間だし、そこから助け出すなんてできなくて。何年経ってもちっちゃい女の子のまんまってのは、全然普通じゃないと思うけどね。うるさいわね！人が気にしてること言わないで！まあ、とりあえずこれで、やることは決まりましたわね。そうだね。いつまでもゴロゴロダラダラしてんのは、私らしくないし。いえ、ものすごくネプテューヌさんらしいですよ。ものすごくお姉ちゃんっぽいけど。そこ！無粋なツッコミ禁止！あ、そうだ、愛ちゃん、コンパ。もし罠だった時のためにこの幼女のことをしっかり見張っておいてね。任せときなさい。頑張るです。だから幼女って言うな。その本当にお願いよ。子供たちのこと絶対助け出しなさいよね。任せて。それじゃあ行ってきます。あのネデスさん、これは一体。なに、レイちゃん、何かご不満？不満というか、状況が全然飲み込めなくて。つまり、ママ！ママ！なんで私がこの子のママになってるんですか？そう、そこよ。すっごく悩んだのよね。本当は私もママが良かったけど、しぶしぶ譲ってあげたのよ。でも世間体とか、ママが二人いることでこの子が将来悩んだりしないかなって思って。そうじゃなくて、なんで、どうして私なんですか？私に隠し事してた罰よ。それにこの子を壊しちゃったのは実際レイちゃんでしょ。隠してたのは謝りますけど、私がやったんじゃ。この子が勝手に。え、ママとパパ喧嘩してるの？だから私はママじゃ。そうよ、初めての夫婦喧嘩なの。やめてくださいよ。とにかくこうしてことが運んだ以上、あの件本腰入れていくわよ。やっぱりやるんですか？レイちゃんが乗り気じゃなかったのは知ってるけど、いい加減腹をくくんなさいね。さ、そうとなれば急ピッチで進めないと。あなたにもいっぱい手伝ってもらうわよ。うん、よくわかんないけど頑張る。なんで私こんな本末転倒なことに。ここだね。こんなところにアジトを作ってたなんてね。七賢人の本拠地もこの近くだったりするんでしょうか？ブランはこの辺りのことをご存知ありませんの？長くこの大陸で女神をやっているのですし。知らないわ。私は自分の国の中にしか興味がなかったから。まったく許せないよね。
いたいけな子供を誘拐してこんなとこに閉じ込めとくなんて。でも誘拐事件があったから一緒に暮らすようになったんだよね。 IF ちゃんともコンパちゃんともピーシェちゃんとも。ピーコのこと思い出させないでよ。お姉ちゃんってばまだ怒ってるの？意外ですわね。そんなに根に持つタイプとは思いませんでしたわ。もう怒ってないよ。たださ、怒りが収まるとこうふつふつと自責の念というか、さすがに別れ際に子供に対してあの態度はないわとかの気持ちがぶわっと湧き出てきちゃって。つまり後悔しているのね。今度会った時はちゃんとごめんなさいしようね。それもな、こっちから一方的に仕立てに出るってのもな。そうでなくてもピーコ、私のことちょっと舐めてるとこがあるし。そうやって素直になれずにいるとまた後悔することになるわよ。あなたが言うと説得力があるわね。どういう意味よ。まあまあ、そんな先のことで悩んでも仕方ありませんわ。まずは目の前のことを片付けないと。もう何ですの、せっかく私が綺麗にまとめようと。ちょい、え、ほー、わー、出たー、ゆいは、また逃げちゃいました。もうあなたが大きな声を出すからですわよ。しょうがないじゃん、いきなり出てきたからびっくりするって。ちょっと何なのよ今のやつは。でも言われの気色悪さを感じたわ。知り合い？知り合いのわけありませんわ。以前私の国を襲ったモンスターですわ。確かルイの大臣さんの娘なんだよね。ごめんなさい、まるで意味がわからないわ。ここって今のモンスターがうろついてるんでしょうか。嫌だな。私もあいつの相手するとなんか嫌な気分になるんだよね。あんなのにビビってるんじゃないわよ。私たちは子供を助けに来たのよ。忘れたの？それはそうだけど。なあ、じゃあ私光栄でいいよ。前線はノワールに任せた。というわけでユーザーさん、そういう感じでパーティー編成よろしく。あー、ネプちゃんずるい。こら、無茶な要求してるんじゃないわよ。お姉ちゃん頑張って早く終わらせよね。一気に気が重くなったよ。皆さん、今がチャンスです。えい、サービス。チャンスだ、確実に行こう。どうして私が。え、勝て。一気に行くわよ。私の番ですね。私たちの口が苦手がかかったみたい。手加減してくれてもいいんじゃないか。アイテムだね。チャンスよ。3ターンかかりますよ。立てて当然で